どうも、連続起業家ライオニーさんです。誰でもセルフ年金が作れるお金の学校というテーマでチャンネルを運営しています。今回のテーマなんですけども、アメリカ大統領選挙で株価はどう動くか、これについて動画を撮っていきたいと思います。はい。で、現在がですね、11月5日の日本時間で午後2時20分頃です。でですね、大統領選挙のね、開票が続々とされておりまして、で、世論調査ではもうこのバイデンさんが圧勝っていうね、世論調査であったりメディアの報道っていうのはされていたんですけど、蓋を開けてみるとやはりね、トランプさんの巻き返しがすごいと、4年前と同じような状況になっております。でですね、これがですね、今朝の状況だとトランプさんが219でバイデンさんが230ぐらいで、ほぼ僅差で巻き返すんじゃないかって言われたんですけど、郵便投票の結果とかね、出てきたりとかして、もうバイデンさんが当選一歩手前ぐらいまで迫っていると。でこれに対してトランプさんは、その郵便投票のね、ことについて、法廷闘争するというふうに訴えるということを言ってますので、ちょっとこの結果につきましては、一波乱あるんではないかと私は読んでいます。はい。で、ちょっと資料を作ったんで、それを見ながら解説したいと思います。はい。ちょっと大きくしましょうか。はい。ということで、アメリカ大統領選挙で株価はどう動くか予想ということで、振り返りの部分にもなるんですけど、候補者はトランプさんとバイデンさん、そして党がトランプさん共和党、バイデンさん民主党ということです。で、共和党のカラーが赤で、民主党のカラーが青ということになります。で、やっていく政策ですね、もうこのトランプさんのバイデンさんがのキャラクター、人間的にどうかとか、それは置いといて、政策どういうことするのっていうのが大事になってきます。で、政策に関しましては、トランプさんが 今までね、やってきたのは金融緩和、QE といって、国債をね、FRB が買い入れ、中央銀行ですね。FRB っていう中央銀行が買い入れしたりとか、ね、コロナショックがあったんで、企業のね、社債とか、そういうのも買いますっていうことで、今株価が上がっているという状況です。このね、QE に関しては、金融緩和に関しては、コロナショック前からやってたと。で、起こって、さらに、もう、過去にない、前例のないぐらいやってるということになります。それから、減税っていうのをトランプさんやりました。減税を、法人税下げたりとかね、税金を下げることによって、消費がね、アメリカっていうのは人口増えてるんで活発化すると。これによって、アメリカの経済をかなり強くした。で、なので、この4年間、株価が、すごい上がっていったと。アメリカの株価が上がり、それに伴い、世界の株価が上がったということになります。でから、財政政策ですね。この税金の分も財政政策に入るんですけど、1兆ドルのインフラ投資と。いうことをやっていくということですね。なので、アメリカっていうのはこの金融政策ですね。QE みたいな金融政策と財政政策の両輪で回して、好景気になり、株価が爆上げしていたというような状況です。日本の場合、日銀の ETF 買いとかで、このね、金融緩和、国債買い入れたりとか、金融緩和はしてるんですけど、やはり日本の場合は増税しているので、なので日経平均がなかなか2万4000円超えてね、上昇していくっていう状態にならないと。で、なぜ日本は増税するのか、減税できないのかっていうと、やはりね、人口が減っていくとか、少子高齢化になっているっていうね、状態なので、アメリカのように減税しても消費が活発化して好景気になるっていうような状態にならないんですね。なので、もう仕方ないので増税しているというような状態です。だから株価がそんなね、アメリカのように上がっていかないということになります。はい。で、一方ですね、バイデンさんはどういう政策なのかっていうと、この民主党のバイデンさんは、これは分かんないですけど、おそらく QE はやっていくだろうと。ね、FRB の、ゼロ金利であったり、この金融緩和っていうのは、これをやらないと株価上げていけないので、やっていくだろうと、いうことになります。はい。で、税金に関してはこれ増税しますよと。法人税を上げたりとか、あとは、キャピタルゲイン課税ですね。株の売却益とか、ビットコインの売却益とか、金融資産で儲けたときに、現在の 20% ぐらいから、倍にすると。とんでもないことを言ってるんですね。はい。なので、もともと当初の見方はトランプさんが受かった方が株価爆上げするだろうっていう見方で、バイデンさんが受かったら、株価暴落するっていうふうに言われてたんですけども、ね、ここに書いてるようにね、言われてたんですけど、ですけど最近は、この大統領上院下院の、前予想ではバイデンさんが圧勝っていう話でしたから、これ全てが民主党、になると。で、民主党のこのイメージカラーが青なんで、そうするとトリプルブルーってなって株高になるというふうに言われていました。で、結局、ここでね、増税っていうのをやっても、インフラ投資ね、その分いっぱいありますよということなんで、結局、アメリカはこうなんですよ。金融政策と財政政策の両輪でカチッとはまって株価が上げていくっていうことになるんで、
結局ここで増税しても上がっていくんじゃないかという見込みなんですね。そもそもアメリカっていう国は株価を上げないと大変なことになるということなんですね。なぜかというと、まあ日本のようにね、まあ日本も最近はもう年金制度はむちゃくちゃになって、もうほとんどもらえないみたいなね、まあもらえますけど、スズメの涙みたいな状態になっていくんですけど、アメリカの場合は日本のようにね、あの年金制度は優れてませんでした。ですからアメリカ人は、貯金をせず株を買ってれば、アメリカの株価をずっと上げていくんで、なのでアメリカ人は年金の代わりに株を買ってるんですね。なので、まあ政府ですね、大統領とか、FRB っていうのは、株を上げていかないと、国民全員が路頭に迷うということになるので、アメリカの株価を上げ続けていると、簡単に言ったらそういうことです。で、我々日本人も、まあ、簡単に言うと、まあ、ネット証券とかでアメリカ株とかにね、投資信託とか個別銘柄もそうですけど、もう手軽に買える時代になったので、まあ、簡単に言うと、年金とかね、老後資産作りたい方はアメリカ株を買っておけばいいということになります。はい。でですね、続き見ていきたいんですけど、まあ、といったように、この大統領上院下院の全てがどちらかの党になると、政策が通りやすいんですね。で、これが混ざってる状態。例えば、大統領は民主党で、上院が共和党で、下院が民主党みたいな感じになったら、混じってしまうと、これねじれ議席っていうんですけど、こうなると、法案が通しにくいので、まあ、株価はね、期待で動くんで、そうなると、調整するんじゃないかっていうふうに言われています。はい。でですね、続きなんですけども、あと、今、これがね、まあ、懸念されてるんですけど、郵便投票によって、まあ、選挙結果がね、まあ、裁判したりとかで、なかなかもう11月、12月になってもずっと出ないみたいなね、この場合も不透明感から株価調整するんじゃないかっていうふうに言われてます。はい。まあ、ただし、まあ、調整がね、あったとしても、それは一時的で、まあ、結局、どちらに大統領になっても、アメリカっていうのは金融政策と財政政策、両方やるんで、株価上がるんで、もうこの急落みたいなね、多分一時的だと思うんで、そういうタイミングは、アメリカ株は絶好の買い場になるということになってきます。はい。なので、大統領選挙の前は、このね、ヨーロッパのロックダウンとかでね、株価ね、ちょっとネガティブな雰囲気で、じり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 下がってたんですけど、ちょうど2日前ぐらいからね、まあ、ISM の製造業景況指数とかすごい良かったりとかして、まあ、2日前ぐらいから上げモードになって、っていう状態ですね。で、私もその上げモードの時に買い増しっていうのを結構しました。はい。で、トランプさんが今までしてきた政策ってことなんですけど、まあ、減税金融緩和でアメリカを好景気にして株高にしたと。あと、移民の規制で、アメリカ人の賃金、ね、移民が入ってくると賃金下がっちゃうんで、それを規制したってことですね。で、賃金と、あと社会保障。ね、全然違う貧困の国の人が来て社会保障を使ってくるとアメリカ人自体が困っちゃうんで、まあ、この賃金と社会保障を守ったってことですね。あとは、まあ、北朝鮮のトップに会いに行って握手したりとか、ね、今までそんなことはなかったんですけど、まあ、そういうことをやったよということですね。あと中国と実は貿易摩擦をしてますけど、裏ではもう習近平さんと親友って言われるぐらい信頼関係を築いているということになってきます。はい。ではちょっとチャートとか見て分析していきましょうか。はい。ということで、まず世界の株価から見ていきます。そうすると、まあね、昨日とか、まあ、3指数ですね。ダウ、S&P、ナスダック、爆上げです。で、今日もそれに伴って日経平均上げてます。はい。で、債券は、まあ、そんな変わらずで、原油をね、ちょっと下げてますね。これはヨーロッパのロックダウンが関係してますね。ロックダウンされたんで下がってると。で、為替が、ちょっと郵便投票とかの、とかで、ちょっと今日下げてますね。ということです。でですね、今上げてるのはビットコインだと。ビットコイン上げていってますね。なぜ上げてるかっていうと、まあ、うまくいったっていうね、大統領選挙すんなりいったっていう時は当然株価が上げるんでしょうけど、ちょっと不安の方が先行してしまったって時は、やっぱ金とかビットコインが上げやすいということになります。で、ちょっと金はね、上げてないですね。あんまり動いてないっていう状態で、ビットコインの方が上がっていってるっていう状態です。はい。なので、まあ、じゃあちょっとチャートとかもね、見て分析していきたいと思います。はい。はい。そうしますと、まずはニューヨークダウから見ていきたいんですけど、まぁ、ちょっと今日上髭で止められてる感じですね。まぁ、ここで、まぁ、ピンバーみたいなのが出て、
まあ、連続3日連続して上げているということですね。私はこの辺でアメリカの個別銘柄結構入れていきました、はい、でここでボーンって上がったですね、転換になった理由っていうのが、選挙のこともあるんですけど、まあ、この指数じゃないですね、指標ですね、月曜日に出た ISM 製造業景況指数、これが、まあ、予想55に対して 59.3 でね、 59.3 でもうめちゃくちゃ強い数字なんで、なのでアメリカの、経済っていうのはもう V 字回復してるっていうことですね。コロナのショックから V 字回復してるということになってきます。はい、あと経済指標とかで注目していかないといけないのは ADP ちょっと弱かったですね、これが昨日で、ISM 非製造業、サービス業の方は、まあまあそこそこ56、予想よりちょっと悪かったですけど、まあ数字的には50以上は強いので、まあいいんじゃないかなっていうところです。はい。でですね、本日5日は、夜中にパウエルさんの FRB の会見がある。ね、これもちょっと注目ですね。そして金曜日は、雇用統計があるので、まあここでどれだけ強い数字が出るかっていうのが、かなり注目するポイントに、株価に影響するポイントになってきます。はい、なので選挙と合わせてこちらの方もチェックすることをお勧めします。はい、ということで、まあ、そのね ISM の強い数字とこのピンバーを見て株を買って私は買っていきました。で、じゃあ個別銘柄ちょっと見ていきましょうか。じゃあ特に GAFA ですね。はい、そうすると、Google なんですけど、アルファベットですね。アルファベットは大統領選挙前の調整から、ぶっ飛びましたね。かなりぶっ飛びました。で、このぶっ飛んだ理由なんですけど、決算が良かったってことですね。決算が、前回比 50% 増とかで、かなり良かったので、かなりぶっ飛んでるっていう形になります。はい、次にアップルなんですけど、アップルはね、この大統領選挙前のこの下げからの上げがやっぱ弱いですね。弱い理由として、この25日線の上に超えてないんでね、Google の前は25日線をもう上に超えて、移動平均線が上向いてると。で、アップルのこの弱い理由っていうのは決算が悪かったってことですね。前回比、7% 減とかだったんで、ちょっとね、iPhone の売れ行きがもう一つなのかもしれないですね。はい、続いて Facebook。Facebook もね、このずっと下げがあった。大統領選挙前の下げがあって。ですけど、下げもそんなに強くなかったんですね。まあ、他のあのアップルとか、例えばマイクロソフトとか、まあ、このあたりまで下げてたんですけど、Facebook は結構下げ止まってたところありますね。からの、ここまでぶっ飛んだっていうことですね。で、まあ、ぶっ飛んだ理由として、やっぱ決算が良かったっていうことですね。Facebook も、30% 増益だったんで、決算が良かったので上げてるという形になります。はい、続いて Amazon です。Amazon は、まあ、結構下げましたね。下げからの、まあ、移動平均線ね、突き通ってる、上に上げていってるんですけど、実は決算かなり強かったんですよね。決算が、3倍の増益だったんですけど、なので、ね、Google とかね、もうこの辺まで上がってるんで、アマゾンももっと上にぶっ飛んでもおかしくなかったんですけど、ちょっとそこら辺が株価には出てないと、いうことになります。もっと上げてもいいとは思うんですけどね。はい、そしてマイクロソフトです。マイクロソフトはこの下落の時に結構売り込まれてましたね。からの、まあ、ここね、トリプルボトムみたいな形になって、上に、まあ、決算もこれも良かったんで上に上げてると。マイクロソフトはね、30% 増益でした。はい、ということで、こういう形になっております。はい、ということで、まあ、ガーファムはね、まあ、アップルちょっとダメだったんですけど、それ以外は基本的にこのコロナ禍の中で、5社中3社が過去最高益を出したということで、ますますねこの強い状況が続いてるんですけども、で具体的にね、アメリカの大統領選挙もあったんですけど、どういうふうに投資していけばいいのかっていうのをわからない方に向けて、無料のオンラインセミナーをやっております。で、資産運用のね、セルフ年金ね、老後に積み立て投資をやっていって5000万円の資産作りましょうっていうね、セルフ年金構築のセミナーと、あとは新たにアメリカの個別銘柄に投資していきたいという、ね、方に向けて、ちょっと中上級者向けにセミナーをね、新たにアメリカ株投資のセミナーをやっておりますので、そちらも動画説明欄の方からご参加いただけますので、よろしければご参加ください。はい、でですね、あとは、ライオン兄さんの無料オンラインサロンというのを始めました。ライオン兄さんサロンというのを始めました。で、こちらにつきましては、動画説明欄にブログをね、載せておきますので、そのブログから、無料でご参加することができますので、よろしければ、ライオン兄さんの無料オンラインサロンにもご参加ください。はい。あと、私の YouTube チャンネルをご視聴の皆様に、長期投資の教材とビジネスで自動収入を作る動画を無料でプレゼントしております。動画説明欄をご確認ください。以上で今回の動画を終わらせていただきます。よかったと思われた方は高評価ボタンと、あとチャンネル登録もお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。